誰がどの化粧をするかと言いますと首や顔をまんべんなく塗ってまいります。中国の京劇と日本舞踊、歌舞伎などのハイサイ留活中の健太郎です。今日はですね、ゲストをお招きしております。自己紹介よろしくお願いします。玉城流キナの会に所属しております上原貴博です。親泊流さやの会に所属しています伊波瑠衣と言います。ということで、今日はお二人に集まっていただいたのはですね、組踊りと琉球舞踊における化粧を実演していきたいと思います。と言いますのも、こちら4月23日に、剣舞三線の巻が行われます。今回はですね、まあここにも載っているように、女男若衆の化粧を僕らが実演したいと思います。まあこのポスターとはね、またちょっと違うんですけど、まあ、ざっくり組踊りと琉球舞踊における化粧を実演していきたいと思います。実はですね、今回もう一人スペシャルゲストがいます。こちらの方です。琉球舞踊組踊り役者、また舞台扮装師として活動させていただいております田口博明と申します。今回は琉球舞踊組踊りの化粧法について解説をさせていただきます。よろしくお願いします。はい、ということで田口さんをお迎えして化粧を実演していきたいと思います。はい、それでは今日は誰がどの化粧をするかと言いますと、はい、僕が男の化粧をします。はい、僕が若衆の化粧をします。はい、そして私が女の化粧をします。はい、で化粧はね、みんな役どころによって異なりますので、はい、この解説は田口さんがしてくれると思います。はい、それでは早速やっていきましょう。やりますか。最初にりんつけ油を顔の方にまんべんなく塗っていきます。もしかしてテープがない？あ、テープはあるんですけど、ハサミがね、なくて。ハサミあるよ。次に眉をつぶしたり、配役によりますが、目を二重にするためにアイテープなどを貼って下地を整えていきます。いつもどんぐらいで化粧するんですか？20分ぐらい。あ、やっぱり役にもよったりします。あ、そうですね、うん、なんか女の時はめっちゃ時間かかる。あ、そうなんですね。あんまりやらない化粧が時間かかる、うん、確かに、うん、そうかも。人それぞれではありますが、そのままお化粧する方と、下に動乱ファンデーションですねを塗る方とがいらっしゃいます。次に下紅を入れていきます。配役によって色が異なり、女役だとお白いを塗った時にピンク色が出るような赤を入れていきますし、また男役ですと凛々しさが出るようなオレンジ色を入れていきます。なんか最初県留に来た時に、うん、授業で化粧やったじゃないですか、うんうんうん、あれ初めて化粧やったんですよ、うん、鼻筋の赤のまっすぐライン引くのがずっとできなくて、うんうん、難しいですね、この学部生スッてやってて、うん、すごい衝撃的だったのに今でも覚えてる。はい、ちょっと下紅を塗った後はおしろいを塗っていきます。水溶きのおしろいで首や顔をまんべんなく塗ってまいります。昔は、ボタン化けで水気を取っていたりしましたが、現在ではパフを使って水気を取るのが主流になっております。化粧っていつから自分でやるようになるんですか？確かに、だからね。ちなみに2人はいつから？いつからだろう。なんかほら、コンクールとかだとさ、うん、人にやってもらうじゃん、うん、最高賞の時は自分でやったの。ああ、いいね。この子だった、俺。次に色をつけていきますが、トノコや頬紅で色をつけていきます。役柄に応じて、女型だとピンクのトノコや頬紅を使いますし、男役ですと
茶色のトノコや頬紅で色をつけていきます。困ること、なんだろう。自分は顔の出来物とかすごい気になります。うん、これはね、普通に生活してる分には別にニキビできたなぁくらいなんですけど、舞台前とかにニキビできると、うわってなるよね。結構目立ちますよね。ちょっとなんかお客さんと近い舞台の時とか、今みたいな、あれは嫌だよね。沖縄の化粧では中国の京劇と日本本土の日本舞踊、歌舞伎などの中間をとっていると言われています。そのためピンク化粧だったり少し赤みのある化粧となっております。昔は女性に見まごう若衆ということで、